皆さんこんにちは、ポパバスニュースのコーナーです。今日は10月11日日曜日 B1 の結果まとめをしていきたいと思います。前回こちら予想の方も上げさせていただいておりました。こちらでございます。富山グラウジーズ対レバンガ北海道、勝者は富山グラウジーズ。島根スサノオマジック対名古屋ダイヤモンドドルフィンズ、勝者は名古屋ダイヤモンドドルフィンズ。滋賀レイクスターズ対横浜ビーコルセアーズ、勝者は横浜ビーコル。サンロッカーズ渋谷対千葉ゼッツ、勝者はサンロッカーズ渋谷。サンエンドフェニックス対シーホース三河、勝者はシーホース三河。京都ハンナリーズ対秋田ノーザンハピネッツ、勝者は秋田ノーザンハピネッツ。琉球ゴールデンキングス対新潟アルビレックス BB は琉球ゴールデンキングス。宇都宮ブレックス対信州ブレイブウォリアーズ、宇都宮ブレックス。川崎ブレイブサンダース対大阪エベッサ、勝者は川崎ブレイブサンダース。以上でございます。はい、ここの部分一番悩んだ、一番大穴になったのは、そうこのカードですよね。サンロッカーズ渋谷対千葉ジェッツ、ここだと思います。これなんですが、おそらく初戦は千葉が勝ってると思いますし、上等でいけば千葉が勝つと思いますが、ただなんとなくです、3連敗してからの渋谷は4連敗は来さないような、そんな戦い方をしてくるんじゃないでしょうか。はい、ということで結果いかがだったんでしょうか。見ていきたいと思います。まずは結果から。富山対北海道、予想は富山でしたが92対84で富山の勝利となっております。島根と名古屋ですが、名古屋の予想させていただきまして、結果72対80で名古屋の勝利となりました。滋賀対横浜、こちら横浜を押しさせていただいたんですが、72対63で滋賀の勝利となっております。そして大穴予想しました、渋谷対千葉、渋谷が4連敗しないと、つまり初日は負けるという予想であったんですけど、これ結果ですが87対86で渋谷、しかも渋谷10日負けてますんでね、ということで4連敗を期さないというところまで正解しております。3円対三河でございますが、予想未完させていただきまして、結果は57対85でシーホース三河の勝利となっております。6試合目、京都対秋田の試合でございますが、予想は秋田、結果は65、8対79で秋田の勝利となっております。そして7試合目、琉球対新潟ですが、琉球予想させていただきまして、結果は86対79で琉球の勝利です。そして8試合目、宇都宮対信州、いろいろ物議を醸し出してましたね。宇都宮予想させていただきました。結果は84対74で宇都宮の勝利となります。そして最後、川崎対大阪、川崎予想させていただきまして、結果は88対53で川崎の勝利となっております。ということで予想はですね、なんと9分の8。的中させまして、大穴の渋谷の的中もございましたと。ただ横浜のところですね、ここがまさか負けるとはちょっと思ってなかったんで、全的中ならずという状況でございました。なお王者アルバルク東京は広島にアウェー凱旋しまして、無事2連勝というところで結果を終えております。それでは試合の方の詳細見ていきたいと思います。まずですが、富山全員得点含むマブンガ先生がですね、26ポイント15リバウンドダブルダブル、そして今節からの新加入北海道テイラー選手22ポイント、惜しくもですが今節は敗れてしまいました。確か10日勝つかなと思うんですけど、このテイラー選手、やばい選手でございます。これですね、一躍東地区トップチームの名乗り出るんじゃないかぐらいインパクトのある選手でございました。皆さん注目してみてください。島根対名古屋の試合でございますが、ブルックスが29ポイントというところで結構活躍はしてたんですが、エアーズ選手が20ポイント12リバウンド、それからタクミンと笹山くんがですね、9ポイント11ポイントぐらいかな、同じような感じでですね、いいアクセントになっておりまして、結果名古屋が勝利となっております。3試合目、滋賀対横浜でなりますが、滋賀の勝利でしたよというところなんですけれども、これはですね、こちらですよね、クリークモア選手、追加契約選手が今季ラスト試合、ホームでラスト試合だったかなというところだったんですが、成績としましては19ポイント11リバウンド2アシスト、そして EFF は27という成績で立派な数字を残しまして、滋賀に勝利をもたらせてくれました。クリークモア選手に皆様感謝しましょう。ありがとうございました。
そして4試合目、渋谷対千葉でございますが、ベンドラメが20ポイント、ケリーが18ポイント。対する千葉はギャビン20ポイント、富樫19ポイントということで、得点はそんなに対数ないんですが、打ち合いを勝したのは渋谷でございました。5試合目、サイネオフェニックス対シーホース三河でございますが、中身見てみますと、三河がですね、そもそも3ポイントが25分の11の 44%。そして中でもガードナー選手は23ポイント13リバウンドのダブルダブルの活躍。そしてチームの合計ではですね、なんと40リバウンドと。こんなにリバウンド取ってました。その結果、やっぱりですね、3円がちょっとオフェンスリバウンド取れなかったのかな、といったところで、この点差になったのかなと思います。他、シーホースミカ今節からですね、198センチ、約2メートルのポイントガード、カイル選手が新加入し、もう試合に出ておりました。中身見てみますと、8ポイント、7リバウンド、8アシストという、超高スタッツを残しております。これはもうすぐですかね。トリプルダブルの選手になるんじゃないでしょうか。ここはかなりいいチームに仕上がってきております。京都対秋田の試合でございますが、まず KJ3 分の2の 66.7%、さすが3ポイントでございました。対する秋田勝利したんですけれども、やっぱ中見るとやっぱ変わりましたよね。何が変わった？そうなんです。秋田アシストの合計がなんと24本。得点で言ったら48点ぐらい。まあ、なので、半分以上アシストから決めてると、かなりチーム力が上がってる印象でございました。ここも抜け目ないチームになっております。琉球対新潟の試合でございますが、オシュバーン選手、もうラストになるのかな、オシュバーン選手がですね、ダブルダブルの活躍、そして新潟はですね、アレン選手35ポイントと、孤軍奮闘の活躍見せましたが、7点差という点差でございますが、沖縄の勝利となっております。8試合目、宇都宮対信州。まあ、信州ですね、ちょっと人数が少なくて最後6人とかの戦いになっちゃったんですけれども、まあ、ホーキンソン選手ですね、まず信州。40分フル出場と、かなり辛い展開になっておりました。4クォーターまではここかなり競っていて、一桁の点差ではあったんですよ。残り4分、3分ぐらいまでだったかな。やっぱり4クォーター最後のとこですよね。まあ、もうちょっとかな。ちょっとあれ、数字までご存知ないですけども、まあ、ロシターですね。まあ、やっぱりきっかけになっちゃったのが、2点差ぐらいだったかな ?3 点差ぐらいだった時に、ロシターの2ポイントに対して山本優斗ついてたんですけれども、ファールしちゃったんですよね。で、そのファールのまんま、ロシターが左手でなんとダンクと、これ多分余裕があったんでしょうね。左手でダンク、バスカー、フリースローも決めて3点で、5点か6点差。その後もそのプレーが続いたんですよ、バスカンプレーが。ロシターがしっかり決めたっていうところもあるんですが、やっぱりですね、ちょっと疲労が出てて手が出ちゃったんですよね、新州。ここで一気にポンポンポンと点差がついて、まあ16点ぐらいまでついて、まあ最後なんとかっていうところで10点差で終わったんですが、最後自力の差をちょっと見せつけられたかなと思います。もうやるんだったらもう少しですね、もうバチコーンと、もう骨折ってやるぐらいの勢いでやらないと、やっぱロシターは止まらないと。思いますんでね。まあ、怪我さしちゃダメなんですけど、それぐらい熱量でやってほしいと思います。新州に関してはツイッターでも言わせていただいたんですけれども、まあ、ちょっと最後気力で負けたと。まあ、体力じゃなく気力だって言ったんですけれども、まあ、ただ中見ると、もうホーキンソン選手40分するもう疲れますよね。2日目ということもありますし。まあ、そういったところもあったんですけれども、何が素晴らしいって、ブースターが何にも言い訳してないんですよ。外国籍選手がどうとか。キカ選手がどうとか、マクヘンリーがいたらとか、一切新州のブースターってそういうこと言ってないんですよ。ナイスゲームだった。だからこそ勝ってほしかったってところあるんですけれども、新州ブースターは一番もう人としてできてるようなブースターチームだと思います。すごいいいチームでございました。これからも応援していきたいと思います。まあ、リュウモの怪我もそうですね。そういったも全く誰も言ってませんでした。素晴らしいチームでございます。あと、たっちゃん惜しかったです。いいね、ありがとう。そして9試合目、川崎対大阪、点差88対53とかなり点差がつきました。確かハーフタイムで25対50ぐらいな、まあ、そんな言ってないか。それぐらい結構点差が開いたかなというところでありますが、やっぱこの人ですね、ようやく復活というんですかね、復調しました。辻くん、3連続3ポイント含む要所要所でいい活躍見せました。対する大阪なんですが、隅野くん、フィールドゴールパーセンテージが8分の2の 25%、そしてアイラ、11分の4の 36.4%。これはですね、シーズン前の私の動画で上げさせていただいたんですが、ミドルシュートの乱発をこのチームがやり出したら、ちょっと点差がついて負けんじゃないかみたいなこと言ったんですけど、まさにその通りですね。向きにならず、しっかりインサイドに回しておけば、まだもうちょっと戦えたらなと思うところもあったんですが、まあまあ、これまだ始まったばっかりなんでね、いろいろ修正していくのを期待しましょう。はい。以上、全9試合の、詳細発表でございました。続きましては、本日のベストゲームいきたいと思います。
ということで開幕からの第2節ですね。 B リーグ第2節のベストゲームはまあ皆さんもうお分かりですよね。そう、こちらでございます。渋谷対千葉の2戦ともでございます。まずは10日の試合でございます。渋谷対千葉、結果は91対93でした。中身見てみますと、1クォーター19対20、2クォーターが26対19、ここで渋谷がリードしました。そして3クォーター21対26とかなり僅差まで追い詰めまして、最後4クォーター25対28で千葉の勝利となっております。やっぱりこう中身ですが、残り5秒ですね、ここでケリーの2ポイント決まったんですけれども、この前なんですよ、注目するところは。これはですね、確か私の記憶が確かなら19秒ぐらい残って渋谷ボールだったんですよ。で、千葉がタイムアウト取りましたと。で、そうなると、これ選択できるんですよ。それ何が選択できるかというと、渋谷は、ボールを、自陣から運ぶのか、それともフロントコートから運ぶのかっていうのを選択できます。で、フロントコートから運ぶと、シュートクロックは14秒から始まります。バックコートから始まると24秒から始まります。なので、残り19秒ぐらいであれば、24秒しっかり使い切ることで、まあ、同点ないし、逆転というのができるし、もう一つ言うならば、相手に逆転される可能性も少なくなるよと言ったところだったんですね。で、いざバックコートから始めたんですが、まあ8秒もかからず、まあバックコートからホームコート運びます。そしてここなんですよ。そこに対して、実はオフェンススクリーンピックがあんまりかかんなかったんですよね。かからない結果、ケリー選手が実は思ってるよりも早くシュートを決めちゃったんです。これが残り5秒です。もう5秒あれば、正直フロントコートまで運んでどうこうってできちゃうんですよ。よく言うのはハーフラインでも 1.4 秒あればきっちりシュートポジションで打てるっていうのがバスケの醍醐味というか、まあ起きてと言われてるんですね。5秒もあれば正直走り切ってもうワンプレーできちゃうんですよ。まあ見事決めましたね、この人です。さあ、富樫にボールが渡って、富樫がボール運んでってドライブしてたんですよ。で、そのままフローターでいつも通り決めるかなと思ったら、もうゴール下にいました、この男。そう、背番号21番ギャビン・エドワーズ選手でございます。ここにアリウプトスパスで決めまして、ブザービート、91対93で千葉の勝利となりました。まあここですね、私のツイッター見てた方わかると思うんですけれども、そうなんですよ。これ前のですね、去年の私の動画で言っても 2,3 本目に載ってると思うんですけども、琉球と渋谷の試合でも同じシーンがあって、全く同じこと言ってるんですよ。時間を使ってくれ、時間を使いなさいって言ってるんですけどね。5秒も余しちゃったと。まあ結果ここで追いついたっていうので盛り上がったところあるんですけれども、ちょっとここが気になるところでした。翌日どうなったかというところで見ていきたいんですが、11日でございます。1クォーターは17対17同点、そして2クォーター24対36点、千葉リード、新宿なんかない、22対18、3クォーターですね。そして、渋谷が追いかけてきまして、最後4クォーターが24対21、結果87対86で渋谷の勝利ということになりましたが、中身見ていきましょう。まず渋谷です。ベンドラメ選手が20ポイント。で、やっぱりここですね、今季注目選手挙げております、私の。ジャクソン選手17ポイント、14リバウンド。やっぱここですよね。彼の良さっていうのは、かなりこのリバウンドに絡めますが、ちょっとフリースローが今回は悪かったです。1日目逆にフリースロー良かったんで、この点差で追いついたとこありました。そしてケリー選手が18ポイントというとこだったんですけれども、注目はここですよね。チームの3ポイントが25分の11の 44%。渋谷は、ここがやっぱり今季の武器になってるかなと思います。対する千葉でございますが、富樫選手、あ、これちょっとガシがめんどくさかったんでガガガと書きました。19ポイント、7アシスト。さすがでございますね。そして、ショーター選手が13ポイント、4リバウンド、2アシスト。ギャビンが20ポイント、9リバウンド、6アシスト。サイズが15ポイント4リバウンド1アシストで、チームとして22分の7 31.8% という3ポイント確率でございました。ここでやっぱりちょっと注目すべきところは2つあります。まず1つ目、ショーター選手と富樫選手の関係値ですよね。あの関係値は中の云々じゃなくて、これ実はプレースタイル合ってないのかもって私思っちゃいました。皆さんどう見ましたか？というのが、ショーター選手結構エゴイストなので、ボール運んでそのまま攻めたりっていうのがあるんですよ。で、富樫選手ってどっちかっていうと、まあ、スリーポイント外から仕掛ける。ので、結構ワイドに千葉って攻めるじゃないですか。なので、千葉の外国籍選手だったり、まあ、キカのギャビンとかもそうなんですけれども、まあ、かなり高い位置から飛び込んだりして、こう、走ること。ランニングプレイが得意なチームっていうイメージで、最後ダンカンがゴール下待ってるみたいな。そんなところが、翔太選手入ったことによって、結構ポストプレイからのスタートっていうのが増えちゃったんですよね。
あとは見て分かるとちょっとアシストが少ないというところを見ると結構自分で行く癖があります。ドライブしてきます。なのでここで一緒に出てる時間あったんですけれども、ここは今後どういう風に修正していくかというところを注目したいです。でこれ包括していきたいんですが、確かにこうやって見ると全員、まあ、主力選手2桁得点取ってるじゃないですか。で、この後ダンカーも9ポイントとか決めてるんですけれども、リバウンドだったりアシスト見ても、こう、ズバ抜けてる成績っていないわけですよ。まあ、今回だと、ちょっと富樫選手だけ抜けてるかなっていうところあったんですが、ちょっとこう、抜けてる数字ないんですよ。これ何かっていうと、これ最終最後追い込まれた時に、チームのオフェンスとして、こう何かズバ抜けた能力、いわゆる専門家がいないと、実はこうチームとしては機能しなくなる瞬間があるんじゃないのかなと思ってます。はい。なので、千葉としては今全員がエースになっちゃってますと。大エースみたいな存在一人置かないと、これはちょっと今季機能せず、融合しきらず終わる可能性が出るのかなという気もしておりますが、まあ、今回最後の試合だけ見てみましょう。はい。残り14秒で85対83というところで渋谷がリードしておりました。そこから富樫選手スタートしまして、なんと富樫選手そのまま運んでいき、スリーポイントで85対86の残り3秒というところで持ってきました。これ、さすがでございました。その後です。はい。今日はやり返しました。ボールを運んでって最後ですね、もうここで決まったかなと思ったんですよ。昨日は5秒に泣かれ、今日は3秒で決まったかなと、またこの男かよ思ったんですが、そうブザービートです。ケリー選手が神のミドルシュート決めまして、ブザービートで今節は渋谷が勝利することができましたよという内容でございます。まあ大エースがいないとはいえ、大エースがいないというかみんなが大エース級な千葉なんですけれども、ここは最後やっぱりチーム力のケリーにやられましたよね。まあ前節もっていうところもあったんですが、やっぱりその去年の試合、琉球との試合でもケリーが最後シュート外しちゃったようなうんぬんとかあったんですけれども、やっぱり渋谷っていうのはこう大黒柱決まってますよね。必ず最後決めてくるのはこのケリーになると。まあ、ここしっかり抑えられてはいてもやっぱ決める人はさすがだなと思いますが、私がちょっと注目していきたいのは何でもいいですか、ここです。ちょっと主役が多すぎて悪が強いんじゃないのかと。これが今後、アルバルクだとか宇都宮と当たった時にどう機能していくのか。ここは注目したいと思います。くすぶっちゃって実はチームが乗り切らず終わるっていうのもあるのかなっていう気もしてますし、逆に全員が20点で余裕の100点超え試合っていうのもあるのかもしれません。すいませんね。はい。千葉のアンチではないんですけれども、ちょっとそんな不安要素を感じてしまったというところのご報告でございました。はい、以上でございます。ということで今節のベストゲームでございました。皆様いかがでしたでしょうか。それでは最後にこちらの発表したいと思います。はい、そうですございます。本日今節ですね、10月11日も含めた MVP プレイヤーは、サンロッカー渋谷ライアン・ケリーでございます。さあ、ライアン・ケリーにさせていただきたいと思います。ここはですね、得点だってどこもそうだったんですけれども、この2試合かなり、まあ、白熱した試合を見せてくれました。かつ、両方ともシュートとして絡んでいたところが非常にインパクトがあったかと思います。まあ逆に他のチーム見ても全然見劣りはしません。見劣りはしないんですが、このカードというところでしっかり1勝1敗で終えた渋谷。これは今季の天皇杯も期待できるかなと思います。皆様いかがでしょうか。ということで本日の動画は以上となります。またこんな試合、こんなチーム、これどうなんだろうみたいな分析してくださいみたいなのあれば、ぜひともコメントの方よろしくお願いします。それでは本日は終わり。またね。ご視聴ありがとうございました。またよかったら遊びに来てください。俺たちは強い。